宇宙の片隅に小さな小さな惑星がある。そこにバラと可愛い王子様が住むようになるよりもっとずっと昔、流れ星を作っては誰かの願いを叶える精霊が住んでいたと言われている。これは傷ついた羽を持つ鳥とも人間ともつかないヒメナと、青く美しい星の花ルリトウワタの物語。青い羽とルリトウワタ。ヒメナは傷ついた羽を片手でさすりながら毎日音を拾って集めている。集めた音に光を灯し星にして流す。9月の音をつなげたらサファイア色の青くて綺麗な星になった。ルリトウワタは色とりどりに咲き誇り、ここにいるよと輝く。ヒメナがこの星に流れ着く前から、ルリトウワタは青い羽の子をずっと待っていた。広い世界に飛び立つために、ルリトウワタは羽を持っていなかったけれど、もう一人の自分は羽を持っていると知っていたから、二人一緒であればどこまでも飛び立てると知っていたから。ある時、ボロボロの傷ついた羽のヒメナがやってきた。ルリトウワタは言葉を音にすることができないけれど、月の光を借りて一層美しく咲いた。あなたが思ってるよりもう美しい。ヒメナが痛めていたのは羽だけではなかった。それは羽よりもずっと痛かった。誰に話しても伝わらなかった時、ヒメナは、自分は一人ぼっちなのだと思った。夜空に星を流すと誰かの願い事が叶う。ここに来る前に女神アストリアに聞いた言葉。ヒメナは集めた音に光を灯し、星にして流した。一日、一つ。Thank you.
ナがここに流れ着く少し前の話。あの町に着いた時、ヒメナは青い目を輝かせた。旅の始まりは順調だった。ある時、心に傷を負った一人の老人に出会った。ヒメナはいつも話を聞き慰めた。それでも老人は元気にならなかった。ヒメナは少しずつ自信を失った。誰かを癒す力があると思っていた。幸せにする力があると思っていたのに、何もできることはないように感じた。老人は諦めたように微笑むと、ヒメナの前からいなくなった。気がつくと真っ白だった羽は汚れたまだらな黄色や灰色になっていた。ヒメナの周りには鋭い刃のような言葉が存在していた。まるで助けられなかった罰のように、日ごと小さな棘に傷つけられた。雨が手が聞こえることができない絵画のように、ヒメナはその暗い世界から抜け出せなくなった。好きだったものは好きかわからなくなり、大切な人からも遠のいた。体が燃えるように熱いと思った瞬間、ヒメナはこの星に流れ着いた。ルリ島は咲く、ここへ。青い羽の子が来た。ルリ島は気がついた。ボロボロの羽のヒメナ、一日一つ音を集めて、一日一つ星にして流す。自分の願いを叶えると同時に誰かの願い事も叶えられると知った。ある夜、ヒメナはルリトーワタにつぶやいた。飛びたい。これは老人の願い事でもあった。自由にこの空を飛べたらいいのにといつも言っていたから。まだチューニングの合わないことたちを抱え、ヒメナはまだらに黄色く灰色な羽を広げた。ルリトーワタは微笑んだ。そしてその傷ついた羽で勇気を出して、自分の力でこの星の周りを一周して帰ってこれたら、君の羽は綺麗な色に生まれ変わる。それはルリトーワタの涙に反応する夜明け前の色。Thank you.
少し経ったある夜、ヒメナはきれいなレモン色の羽をふわふわさせてルリトウワタのところへやってきた。次の世界に行くときは涙があふれる。星になったヨナカが昔教えてくれたこと。ルリトウワタに月の光が降り注ぐと、夜露が涙になってヒメナのレモン色に生え揃った羽に降り注いだ。ヒメナの羽は青く光り輝いた。ルリトウワタの花びらがヒメナの羽に重なった。ルリトウワタは初めて音にしてつぶやいた。行こう。